こんなにエビ食べれるんだ。エビ私殻むかないで食べてるからいいよ、ね。あ、いいと思います。カルシウム。数分になるまでエビ食べか。わかる。全然信号がない。あ、でも気持ちいいね、ドライブロードとしてもね、うん、海が見えるから。景色やっぱいいですね。うん、こういう海沿いのホテルとか泊まってみたいですね。あら、海沿いのホテル何すんの？いや、それリフレッシュです、リフレッシュ。リフレッシュです。それはもう、もうそれはもう、意味わかっていってんの？リフレでしょ、リフレ。プラスアルファでしょ。リフレあり。何からそっちになるんですか？あんた、だってそういうこと考えてるってのは、見え見えの中を見えだよ、あんたの心の中は。そんなことないですよ。難しい、難しいよ。難しくないでしょ。あんた、わざとやってんの？そろそろ気づきなさいよ。こっちもしぶしぶ言ってるのよ、ちいこちゃんがトスアップするから。そうね、決めなきゃいけないのかな、これあかんのかな、ちいこちゃんがな、しっかりこうな、手はず整えてくれたさかいな。だからうちらやりたくないんやけどな、やらせていただいてます。勉強させていただいてます。勉強させていただいてます、ちいこちゃんには。本当にこれパワハラ？なんか意地悪オカミみたいな感じですね。よいしょ。わ、こんな農道みたいなとこ通るんだ。ね。すごいね、ナビ。茶畑。なんか気持ちいいな、この道も。いや、ほんと田んぼの真ん中走ってる。そういう時間帯なんです。そうね、いやそれだってあの声張ったもん、カムバーシーワールドで、うん、わーとかキャーとかあんとか。あー言ってますか。あー言ったっけ。もうワークマン女子だ。このカインズもクソデカ。クソデカ、クソデカカインズ、クソデカカインズ。いやもうクソデカっていう形容詞びっくりするから私。なんかほんと南国の木みたいなのが、それこそクソデカなんじゃないですか。クソデカヤシの木。どっちかというとデカいって長い。そうね、クソ長。クソ長。あ、これか。あ、もう着いたの。はい、今あの鴨川シーワールドから移動してきて、こちらの、浜焼き屋さんっていう富浦の道の駅かな。そうですね、うん、にあるところにやってまいりました。でこれからね、やっぱりこう房総半島に来たからには浜焼きを楽しみたいということでございまして、ここでしっかりお食事をして帰りたいと思います。じゃあ行きましょう。Let's go。 わーい。ご飯だご飯だ。お腹すいた。私エビ女。私シシャモ女です。お、すごい、めっちゃ取る。すごい食べて取っちゃった。え、嬉しい。なんかすごいテンション上がってきた。よいしょ。飛ぶの。はい、じゃあね、取ってきたんで早速ね、はい、焼き始めましょうかね。シンプルな貝から焼き始めたいと思います。なんかもう脳の欲望のままに、ね、欲望の赴くままにね、すごい取ってるよね。私すごい欲張りなんだと思ったもんね。貝一番取ってます、ね、あの貝好きなんだよね。全部身がすごく大きいです。大きいよ ね、 大きい。具が売りで、まあ、いいや、とりあえずこれぐらいで。あ、そう、乾杯しようよ。そうですね、忘れてた。じゃあ今日は、はい、一日ご苦労様でした。お疲れ様でした。乾杯。もんじゃ美味しい、ね、ちょっと喉乾いたもんね、うん、風に煽られてたからね。お刺身もあるから。いただきます。お刺身から。なんか私夢みたい。こんなネギトロいっぱい食べてて贅沢ですよね、うん、私ね、本当にネギトロ好きなのよ。あ、もう美味しい、うん、美味しいよね、うん、素敵二丁ですね、なんか、うん、浜もさ、ね、両方食べれるんだね。浜焼き
焼いてるの待ってる間に刺身食べて待ってるって贅沢、贅沢よね。結構もういいんじゃないですか、ホタテ。ホタテ OK そうだよ。あ、醤油とかあるのこれ。あ、あります、あります。ホタテいただきます。私もじゃあ醤油とかいい、みんな。あ、はい、大丈夫です。このままで全然ホタテ美味しい。ほんいただきます。はい、エロい。チコちゃん、エロいわ。うん、美味しい。このままで、ね、全然美味しいよね。うん、エビ、私殻むかないで食べてるんだけど、いいよ。あ、いいと思います。カルシウム美味しい。出汁がすごいですね。相手何分とか言ってたっけ。口が開いたら汁をこぼさないように逆さまにして、汁をツーツーさせてスルッと身が取れたら、うん、もう一度身を裏返してツーツーで OK。 何それ、めんどくさい。めんどくさいって言っちゃった。わかる。イカが焼けました。あー、イカ。私はイカは単価が安そうだから食べない。女、いただきます。あ、プリプリイカ。ほんと、うん、本当全然興味なそうで、やだ、ひどい。このエビ食べない。エビ食べない。エビを異常に勧める。エビいっぱい持ってきてるから。ではエビ焼き女として、うん、めっちゃ硬いんですけど、これが普通なんですか。サザエ、サザエ、うまくいかなくて。サザエってね、なんかね、思ったよりね、身が少なくて、あと苦いの。でもその苦味がだんだん大人になると美味しくなるの。ちーちゃんも大人になったら好きになるかもよ。はい、もう29だけど。だいぶ大人の階段、うん、アワビ跳ねた。アワビじゃなくてサザエ跳ねるって言ってたけど、ちーちゃんは かぶせてたから。あ、かぶせてたから、うん、よくわかんないです。おいしい。おいしい。野菜おいしい。意外にも。あ、やっぱ大人なんだ。さすが。何？大人チーコ。大人チーコ。大人チーコ。大人しい人も。大人チーコ。大人チーコだよ。大人チーコ。あの子大人チーね。大人チー。熱っ。すごいわね。シシャモ。かっ。おいしい。あ、食べ頃よ、今エビ。うん、またエビ姉さんが焼いといたから。エビ姉さん、エビ姉さん。シシャモもうまいっすよ。シシャモ大丈夫、スーパーで買って食べる。あ、痛風になるまでエビ食べたい。サザエは沸いてたら 2,3 分でいいんだ。じゃあこれ OK だ。ちょっとサザエは醤油入れた方が美味しそうだ、サザエ。一番食べ方の正解が、うんうん、で、ちょっと醤油焦げないか。いや、もうちょっと食べたいから食べちゃう。いや、恥ずかしいね。もう来年50なのに。いや、この蓋がちょっと硬い。徳代さん、うん、これを。あ、そんなのあんの。うん、あ、あら、周りをこうグリグリして、うん、上の方にどんどん蓋を上げてって、ここがなんかくっついてる。何これ。え、これチコちゃん食べる、これ。うわっ。すごい。怖っ。サザエの激臭。サザエ。あ、サザエが爆発したんだよ。爆発した。ガンシャ、顔に浴びちゃった。びっくりした。構わず食べ続ける。ごめんね。いや、なんか飛び出てくれたら好都合だと思って食べちゃった。食べちゃった。食べやすかった、あれ。食べやすかった。ほじくらなくて済んで。爆発してからが本番なんだよ。怖。今なんかすごいこと言った。え、尺八してからが本番。え、爆発。あ、爆発して。びっくりした。私なんか急になんか尺八してからが本番って言ってるのかと思って。私一応 YouTube 意識してる。そんなこと言わない。尺八だろ、あれよ。ふっくり尺八よ、あなた。なんだと思ったの。価値あるお金の増やし方、お作らしゃい。
ヤミヤミ。またこんなに取ってきちゃった。またエビおばさん。エビ屋さん。エビおば。エビおばよ。エビおば。新キャラ出た。うん、クイズおばさんに。あ、クイズおばさん。エビおばさん。本当今日何匹食べたの？わかんない。それなんか業者みたいな量持ってきてた。もうこれ食べれるよ、エビ。エビ、はい、エビ、エビ終了。焼き終了、食べれます。ありがとうございます。エビフェスティバル開催です。エビのお姉さん、ありがとう。ありがとう。おいしい。エビは裏切らない。何が裏切ります？サザエ。サザエ。さっきちょっとひどい目にあったの。でもあんまり、なんかノーダメージ。なんだろうね、私。結構飛んでますよね、うん、そっち。もうエビ片付いちゃったわよ。もう一回エビ取ってくる？はよ。じゃあちょっと私エビ行ってくる。ちょっと本当にあの怖い。ちょっと恐怖を感じてあんなに食べてる。最後ちょっと間が刺してイカも取ってきて。間が刺して単価の安い。どんどん焼いてっからね。一日こんな量のエビ食うことない。ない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 。別に通風になってもいいもん、今日。いいもん。いや、なんか、やけどして皮がもうぶら下がってきた上、口の上。私、やけどしてないよ。よく冷まさない。なんか、耳の繊細話に通ずるんじゃないですか。いろんなとこがやっぱ。ちょっと待って、私が鈍感だって思って。何が言いたいの、ちんこさん。いや、さっちさ、繊細だなっていう話。じゃあ、私は。どういうこと？いやでも車の中でちょっと感じにくいなって時があるって話は聞いたような自分で言う分にはいいんですけどね大丈夫ですよいいのよ自分で言ってたからねそうだよねそうだよね失礼いたしました、うん、そうそうエビひっくり返したいんじゃないこうエビ王さんがまたエビ焼いたからねみんなはいこの子もじゃなこれまだか端っこはまだ端っこはねそうねちょっと気をつけないこの辺りもう OK だいただきますお会いしやすいまたもう夢にエビが出てくるわよ、うん、僕もこんなの食べてくれたら